こんにちは、リッカだよ。つむぎだよ。今日のお題はこれ。あるクラスで行われた数学と世界史の試験の結果は、平均点がそれぞれ 49.2 点、73.8 点。標準偏差がそれぞれ 12.7 点、4.9 点であった。A さんの数学と世界史の得点がそれぞれ73点、80点であったとき、どちらの教科が全体における相対的な順位が高いと考えられるか。ただし、得点は正規分布に従うものとする。うん。世界史の方が得点は高いよね。でも、平均点も高いんだよね。散らばりを表す標準偏差のことも考えないといけないし、どっちの方がいい成績なんだろう？これは標準化をすることで比べることができるよ。でも、その前にそれぞれの確率密度のグラフをイメージしておこうね。これが数学の得点のグラフだよ。正規分布に従うから、平均値、最頻値、中央値が一致していて、左右対称となっているね。そして、正規分布においては、平均から標準偏差をプラスマイナスした範囲に、およそ 68% のデータが集まるから、平均値が 49.2、標準偏差が 12.7 だと、36.5 から 61.9 の間に、多くのデータが集まっていることになるよ。A さんは73点を取っているから、平均は大きく超えているし、標準偏差の範囲も超えているね。標準偏差の範囲の外には、約 32% のデータがあって、大きい方と小さい方に約 16% ずつあるから、A さんの数学の成績は少なくとも上位 16% に入っていると言えるね。ちなみに標準偏差を2倍した範囲、ここでは平均の前後 25.4 の範囲には、約 95% のデータが集まるよ。今回の A さんは、この範囲を超えるところまでは届いていないね。グラフをイメージすると、概要がつかみやすいね。次に、世界史のグラフだよ。平均が数学よりも大きくて、標準偏差が小さいね。標準偏差が小さいってことは、散らばりが小さいってことで、平均の近くに多くのデータが集まっているってことだよ。だからさっきより、とんがり具合が強いんだね。A さんは世界史でも標準偏差の範囲より上の点を取っているね。でも、数学と比べると、平均に近い、低い位置にいるみたいだよ。これは、数学の方が、成績がいい、順位が高い、と言えるんじゃない？つむぎちゃん、鋭い！本当は標準化して、同じ基準で比べるべきなんだけど、ここまで違いがはっきりしていると、実は標準化しなくても、だいたい答えが分かっちゃうんだよね。ただし、テストの答案に、グラフをイメージしたら、見た目がなんかそうっぽいから、みたいな、定性的な表現を書くのは良くないから、これから標準化の計算をして、明確に数字で答えを示していくね。はい。標準化というのは、正規分布に従うデータを標準正規分布のデータに変換することだよ。標準正規分布というのは平均が0、標準偏差が1の正規分布だよ。シンプルなデータに変換することで比較や分析、いろんな計算がしやすくなるんだよ。標準化の計算は簡単で、この公式に当てはめていくだけだよ。確率変数、平均、標準偏差が分かればいいんだね。数学の得点を標準化すると、こうなるよ。世界史はこうだよ。両方とも、平均が0、標準偏差が1という、同じ基準のデータに変換したことになるよ。これで比べやすくなったね。明らかに数学の方が、数字が大きいよ。やっぱり、数学の方が相対的な順位は上だと言えるね。グラフにするとこんな感じだよ。数学はかなり右に位置しているね。少数しかいない上位にいることがわかるね。ちなみに標準化することで、標準正規分布表という一覧表が使えるようになるよ。これで確率変数に対応する確率密度が一発でわかるよ。教科書の巻末についているやつだね。
数学は約 1.87 だから、0から 1.87 までの確率密度は 0.4693 だね。全体の生徒の約 46.9% が0から 1.87 までの範囲に存在するってことだよ。そして確率はマックスが1で、正規分布は左右対称だから、平均、中央値である0から右半分の合計は 0.5 だよ。つまりこれと引き算をすれば 1.87 より右側の確率密度が出てくるね。数学は上位約 3.1% の中にいるってことだね。同様に考えると世界史は上位 10.2% にいるってことだよ。100人生徒がいたら3位と10位くらいだってことだよね。ということで、標準化を使う正規分布の問題をやってきました。正規分布の問題への抵抗がなくなったよ。結構簡単だね。それでは皆さん、バイバイバイ。ごきげんよう。